Excel ワンポイント動画レッスンの9回目ですね。9回目の今回は Excel でグラフを作成する手順というのをね、レッスンしていこうというふうに思います。で、このグラフなんですけども、Excel では棒グラフであったりだとか、折れ線グラフであったりだとか、円グラフであったりだとかということで、全部で11種類の基本となるグラフというのがね、あらかじめ用意されています。今回レッスンするのは、その中でも代表的な2つですね。棒グラフと円グラフ。この2つをね、レッスンしていこうというふうに思います。ではね、まずは棒グラフの方を作っていこうというふうに思うんですけども、この棒グラフというのは、ある期間におけるデータの推移を代償関係で表したいという時に作るグラフになります。ではね、早速今見ていただいているこの表を使って棒グラフ作っていこうというふうに思うんですけども、こちらの表ですね、日本の人口推移ということで1960年から2020年、ちょうどね、東京オリンピックが決まった年になりますけども、2020年までの各年代の人口の推移が入っている表になります。ではね、今棒グラフを、作りたいので、いずれにしてもグラフを作るときというのは、まず元になる表を選択しないといけませんので、まずは棒グラフを作るときの選択の仕方、ここがね、非常に大事になりますので、まずはそこをやっていこうと思います。ではね、今この表で言うと、一番左上、年齢区分というところにマウスのポインターを持っていって範囲選択をしますんで、いわゆるドラッグと言われる操作ですね。ここで2020年の65歳以上まで、ここを選択してあげます。でですね、今一番下のこの総人口というところを省きましたけども、ここいわゆる合計の欄になりますけどもね、ここの合計欄というのは、棒グラフを作るときというのは基本的には外した方がいいです。というのは合計なのでね、全部の合計になりますので、ここを範囲に含めてしまいますと、そこだけ棒が長くなってしまって、グラフとしてちょっとね、少し成り立たなくなるんですね。なので、基本は棒グラフを作るときというのは、合計は省いてください。もちろんね、合計まで入れて、それを分かりやすく、見やすく表現する方法というのもあるんですけども、今回の基礎編では、ちょっとそこは置いておきまして、一番基本となるやり方ですね、をやっていきますので、基本、棒グラフを作るときは、合計は省くというふうに覚えてもらうといいと思います。ではね、これで棒グラフを作るための範囲選択というのができましたので、次にグラフを作るときというのは、この上の挿入タブをクリックします。そうしますと、ここにね、グラフグループというのがありますので、ここに縦棒とか折れ線とか円とかというふうにあるので、今回は棒グラフの中でも、では縦棒を作ってみようと思いますので、縦棒のところをクリックします。そうしますと、その中でもね、 2D であったりだとか 3D であったりだとかというのがありますので、では今回は 3D の縦棒を作ってみましょう。なので、ここの 3D 集合縦棒というね、このボタンをクリックします。はい、そうしますと、どうでしょう、もうこれだけでね、簡単にその各年代の1960年から2020年までのグラフができました。で、あとはね、このグラフができてしまえば、この配置をこうドラッグで変えてみたりだとか、あと大きさをこういうグラフの角のところですね、角のところでこうドラッグで変えてみたりだとかっていうのは簡単にできます。はい、これがね、ちょっと非常に簡単ですけども、棒グラフ、今は縦棒グラフの作り方になります。はい、ではね、次に今度は円グラフを作っていこうというふうに思うんですけども、この円グラフというのは、先ほどの棒グラフとはちょっと作り方が違いまして、円グラフというのは今度は全体に対してそれぞれの各項目がどのぐらいの割合を占めるかというのを表したいときに作るグラフになりますので、先ほどの棒グラフとはこの表の範囲の選択の仕方っていうのがちょっと変わってくるんですね。ではね、早速そのやり方をやりたいというふうに思うんですけども、それでは今回は2020年の
各年代の割合を円グラフで表してみましょう。なので今度はですね、選択の仕方というのが、まずはこの項目、ここを選択してあげます。で次に、2020年の割合を表したいので、2020年のところを今度は選択をするんですけども、選択するところが離れてますので、その時はですね、キーボードのコントロールキーをまず押してください。そしてそのまま押したまま2020年のこの数値のところを選択してあげます。そうするとね、今見ていただいて分かるように、この項目、各年代の項目と2020年の数値のところ、離れたところが両方選択されてますよね、はい、この状態で先ほどと一緒、挿入タブをクリックします。で今度はこのグラフグループの円グラフですね、ここをクリックします。円グラフの方もいろいろ 2D であったりとか 3D とかっていうのがありますんで、では 3D の方を選んでみましょうか。なのでこの 3D 円というボタンをクリックします。はい、するとどうでしょう、これだけでね、円グラフというのが出来上がりましたということですね。ではこれをちょっとね、じゃあ下の方に配置をしますね。ということで、グラフが出来上がりましたということですね。ただ、ちょっとこれだけだと、これがどういったパーセンテージなのかというのが分かりづらいので、その時じゃあどうするかと言いますと、まずはこのグラフを中を、グラフエリアというところをクリックします。そしてですね、中にパーセンテージを表したいよという時はですね、選択をするとここにグラフツールというのが出てきますので、ここのレイアウトを押します。ここでですね、ここのラベルという今度グループがありますので、ここのデータラベルを押します。で、ここにいろいろなしとか中央とかっていうのがあるんですけども、今回ちょっとパーセンテージを表示したいので、まずはですね、一番下のその他のデータラベルオプションというところをクリックします。でここでね、ここのグラフの中に表示したいラベルを選択することができますので、パーセンテージを出したいよといったときは、ここにパーセンテージというのがありますので、ここをクリックしてチェックを入れてあげます、で今回はちょっと値は外そうと思いますので、値のチェックは取ってあげて、で右下の閉じるボタンをクリックします、そうするとどうでしょう、今0歳から14歳が 14%、 64歳までが 59%、 65歳以上が 27% ということで、各年代のパーセンテージを表す円グラフができましたということですね、今回ねお見せしたこのグラフの作り方、棒グラフと円グラフ2種類やりましたけども、本当に一番基本的な簡単に、作るやり方をお見せしましたけども、いろいろね、グラフの作り方というのはありますし、もっともっと見栄えのいいグラフを作ることができるんですけども、まずはこの2つですね、今日やったその表の選択の仕方、棒グラフと円グラフ、それぞれグラフの性質が違いますので、表の選択の仕方というのをしっかり覚えておいてもらうと、きっちりとね、綺麗なグラフが作れるようになりますので、まずは今回の基礎編としては、この2つですね、の基本的な作り方というのをしっかり覚えてもらうと、今後ですね、いろいろ表を作って分析をしたいと、グラフを使って分析をしたいという時に、綺麗なグラフというのがね、作れるようになると思いますので、まずは基本として今日やったことをしっかり押さえておいてもらうといいんじゃないかなというふうに思います、ではね、今回の9回目のレッスンは以上となります。今回も動画の方を見ていただきましてありがとうございました。